メッシュ変換によるモディファイア一括適用の注意点。先日ショート動画で紹介したモディファイアの一括適用の方法ですが、注意点がありますのでご紹介です。一つ目はシェイプキーがなくなってしまう現象です。例えばこの顔のようなモデルに変換、メッシュを行いますと、このようにシェイプキーが全てなくなってしまいます。モディファイアが適用されております。また人体にこのようなアーマチュアのモディファイアがついている場合も、変換のメッシュを行いますと、モディファイアのアーマチュア自体が消えてしまいますので、このように体が動かなくなってしまいます。こんな感じでメッシュ変換によるモディファイアの適用はやはり裏技的な手法ですので注意点もあります。その点も加味して注意して使ってもらえればと思います。何か新しいことをやる際にはバックアップを取っておくというのが非常に重要ですね。僕は取ってなくて泣きを見たことが何度もあります。